前回の動画では、ネジ形状の作成方法についてご紹介しました。今回はそのネジ形状を使って、小さな容器をモデリングしてみましたので、ご紹介します。動画の時間が長くなりましたので、動画を3分割にしております。また、モデリングに際しては、パートワークベンチを主に使いますが、カーブドシェイプスワークベンチも使いますので、インストールをお願いします。それでは始めます。パートワークベンチに入りスケッチを作成します。スケッチの向きは XY 平面とします。中心配置長方形を作成します。横 25mm 縦 15mm とします。長方形の長辺に沿って3点指定円弧を作成します。長方形の長辺は補助線に切り替えます。2つの線を選択し、G キー、続け手抜き。2つの円弧を選択し、E キーで等値高速を設定します。円弧の一方を選択し、D キーで半径を 30mm とします。4つの頂点にそれぞれフィレットを作成します。4つの円弧を選択し、E キーで等値高速を設定します。円弧1つを選択し、D キーで半径を 3.5mm とします。対象高速を入れていきます。対象点と中心軸を選択して、S キー。次に距離高速を入れていきます。対象点を選択して D キー。Y 軸間 10mm、X 軸間 8.5mm。長方形の長辺は不要になったのでデリートキーで消去します。完全高速となりましたので閉じます。再度スケッチを作成します。スケッチの向きは XY 平面とします。
中心指定円を描きます。円弧に外部ジオメトリーを作成します。円と円弧に整節高速を設定します。T キー。閉じます。モデルタブでスケッチ001を選択し、プレイスメントの位置の Z 座標に60と入力し、円を移動します。再度スケッチを作成します。スケッチの向きは YZ 平面とします。先ほど作成した形状が右側面から見えていますが、これに外部ジオメトリーを作成します。下側の形状は端っこに点を作成します。直線を選択します。先ほど作成した外部ジオメトリにかけて直線を描きます。各点とも×印が表示されていることを確認してクリックしてください。閉じます。再度スケッチを作成します。スケッチの向きは XZ 平面とします。先ほど作成した形状が正面から見えていますが、これに同様に外部ジオメトリーを作成します。先ほどと同様に今度はポリラインを描きます。中間の直線を描くときは、縦棒が表示される位置でクリックし、垂直高速を入れてください。左右の点と Z 軸に対称高速を設定します。S キー。次に距離高速を入れていきます。対象点を選択して D キー。30mm、22mm、15mm。閉じます。カーブとシェイプスワークベンチに切り替えます。モデルタブで形状を順に選択します。コントロールキーを押しながらスケッチ、スケッチ002、スケッチ003、カーブドアレイコマンドをクリックします。モデルタブでカーブドアレイをクリックします。データタブのアイテムズを16にしてリターンキー。
パートワークベンチに切り替えます。モデルタブでカーブドアレイを選択します。パートメニューからコンパウンド分割を選択します。モデルタブにエクスプローデッドカーブドアレイが作成されました。この右矢印をクリックすると、断面形状が分割されていることがわかります。次にロフトコマンドをクリックします。使用可能なプロファイルから順に形状作成に使用するプロファイルを選択します。まず一番上の丸い形状、スケッチ001をダブルクリック。そこから真ん中あたりのカーブドアレイ008までは使用しません。次にカーブドアレイの7、6、5、4、3、2、1、0までを選択します。次にソリッド作成をクリックして OK。変な形状になりましたので修正します。モデルタブのロフトをクリックします。データタブのマックスでグリーを2にしてリターンキー。エクスプローデッドカーブドアレイの i マークをクリックして線を隠します。同様にロフトプロファイルの矢印マークをクリックして展開し、i マークをクリックして必要のない線を消します。次にロフトプロファイルをクリックして厚みコマンドをクリックします。厚みはマイナス 1.5mm として、面をクリックします。容器の上の面の円をクリックして終了をクリックします。容器の中がくり抜かれます。次に正面方向からスケッチを作成します。スケッチの向きは XZ 平面とします。ボトルの口の右端に補助線を作成します。ポリラインを使って先ほどの補助線の位置から斜めのラインを除いて水平高速、垂直高速を入れながら作図します。最後に形状を閉じます。距離高速を入れます。
これで完全高速になりましたので閉じます。先ほどのスケッチを選択した状態で回転コマンドを実行します。